はい、こんにちは。こんちくわ、はっさんじろうです。今回はね、この前、就労支援中のね、パソナいうとこの、パソナの職員さんに就労支援でね、私、生活保護の今ミーなんで、受けてるんですけど、大体その時にね、ケアマネに、ケアマネちゃうわ、ケアマネちゃうわね、ケースワーカーさん、ケースワーカーに会うんですね。大体セットで、というか、ケースワーカーは何ちゅうかその、アポ取ってるわけじゃないんですけど、就労支援はもう予約されてるんですね。いついつのいつに来なさいということで、まあその時行って、まあ5分もいてないんですね。ほんで大体その帰りに何やらケースワーカーに会いに行く言うたらないあれなんですけど、そのアポなしでね、自分でそういう質問聞きたいことを事前にまとめといて行って、まあ、あと医療券とかもらう都合もあるんですけど、それをもらいつつ質問をするのが大体のパターンなんですけど、前回ね、結構言うかこれ一個一個ね、ちょっともうこれもずっと言ってますけど、その興味のある方、まあ、ちょこっとはいてくれてあると思うんですけど、まあ、それをちょっと詳しく言うか、その経験談として話していこうと思いつつ思いつつ、いつやねんいうことなんですけど、もうあれなんですけど、その前回行った時にね、そのケースワーカーと話した内容、まだこれ一個一個はね、詳しく言うか掘り下げてちゅうか、まあそこはちょっとあれなんですけど、まあ話していくんですけど、何話したんかいうのをね、ちょっと控えてあるんでね、それをちょっと今回は言うとこうかなと、はい、思います。まずはね、前回の動画でもちょこっと話したんですけど、私生命保険かけ取って、そんで共済っていうんですか、共済、共に住む、前から不眠、私ら大阪府なんで不眠共済とか県民共済とか国民共済とかあるんですけど、私がかけてるのは国民共済なんですね。でそれが何やらなんか1年に1回割戻金って言ったかな、割戻金言うてね、お金がバーンって入るんですよ。バーン言うてちょろっと入るんですよ。それが今回入ってましてね。ほんで何ちゅうの、それは収入が通常に入っとるんでね、言うとかなあかんな思ってね。ほんでケースワーカーに国民共済の割戻資金が入りましてんけど、どうしたらよろしいですかって聞きました。はい、ほんならなんか収入申告書言ってね、こんなこれくれはって、これ前送ってきよったやつですわ。だからこれに生活保護最初お世話になる時にね、書いた時と、それから一回な送ってきよりましたわ。でそれを書いたのと、で今回またこれくらって、これにね書いてきなはれということでしたわ。で私がその割戻金って入ったのがね、4000なんぼなんですね。でそれなんぼなんぼや言うたら、もうそれやったらもう何ちゅうの、8000円控除とかなんか言うたりましたわ。だからそれはもう使ってもっていいお金ですよ言うてね。だから要は8000以内やったら多分なんちゅうの、巻き上げられるって言い方ばかりね、取られることもなく、まあ、言ったらこのもらった4000なんぼはもう使いなさいっていうことやと思うんですね。けどまあこれはちゃんと出しておきなさいことなんで、それは出しておきます。はい、それがまず1点目。確定申告がね、これも前の動画でもちょこっと話してるんですけど、その私生活保護の身で、去年の暮れか今年の春いうんですかね、初失業して会社辞めて、なので初確定申告のやってますね。だからでまた今回は事情が変わって私生活保護になりました。だからその場合確定申告必要なんかっていうところでお話しさせてもらったんですけど、自分としてはね、いらんやろと思っとったんですけど、コメントでね、
いや、いるやろとかいろいろ教えてもらってね、あ、いるのみたいな。確定申告しとかんと、あの、主婦民税が取ったらこったらでね、どうのこうので、いや、せんとあかんで、みたいな、あ、さよか、みたいなことで、あんでケースワーカーにも一応確認したんですよ。あの、私、何、確定申告行かなあきませんの、言うて。ほんなら、ちょっと考えたけど、いや、いらんで、みたいな。でしょう、みたいなことやってんでね、それがまあ、これからなんですかね、確定申告の時期。多分私はいらないと思うんですけど、さあどうでしょう。あの、主婦民税はね、なんかね、確定申告は税務署ですやん。なんかそれは所得税うんぬんかんぬんで、で、なんや、主婦民税はね、また市税事務所でまた別の税金いうかね、なんかそんなんは、あの、ちょっと、誰に聞いたかな、誰かに聞いてありますけど、まあこの辺はね、またあの、ちゃんと分かったらまたお話しさせてもらいますと。はい。そんなこっちゃかな。あと聞いたんが、何やったかいな。ああ、その、廃止に向かってね、生活保護廃止いうんですかね。あの、辞める、卒業、辞退についても、まあ、辞退してするんですけど、まあ、その手順をね、もう一回確認っていうのか、まあ、それもさせてもらって、要はね、なんやら、特になんもないみたい、そういう、なんちゅうの、こういう収入申告書みたいな、こういう書式があってね、そこに、私、何月何日をもって、どうのこうの、言ってね、で決まった仕事はどうとか収入はどうとか、なんかその大層に書くんかなと思うとったんですけど、そんなんなんもないと。はい、要はその私が自体の意思をなんか紙に書くんかな、そこはちょっとまた詰めていきますけど、要はそういう書式いうか様式はないと、まあそういうこっちゃったんでね、さよかみたいな、はい、っていうことでした。はい、これね、ほんまにね、あのほんまにね、実際受けてみて分かる話いっぱいありますんでね、それをちょっとほんまにやっていきますんでね、ちょっというか、まあまとまれへんからね、おっさんまとまらんし、まあ適当やからあれなんですけど、まあまあ、もし、また見たる人はね、見たってください。こればっかりやね。はい。ということで、今回はなんでケースワーカーに、おてるんやみたいな話でした。はい、以上、失礼します。いつもありがとうございます。失礼します。